使わない羽毛布団がダウンジャケットに生まれ変わります。三重県明和町の羽毛メーカー川田フェザーは今日、志摩市役所の玄関に回収コーナーを設けて使わなくなった羽毛布団の提供を呼びかけました。取り出された羽毛はダウンジャケットなどに再生され、売り上げの一部は災害支援活動などに寄付されるということです。